ありがとう。ありがとう。マジで？え、すげえ牛丼やん。やば。ちょ、ご飯粒が入ってる。すごいな。ぬくめなあかんみたいな。あ、そうなん？あ、だからご飯という混ぜたいの。書いてないで、そんなん。いや、一応でレンジで。あー、うん、あ、ほんまやレンジって書いてんな。油が固まってるから。うん、ぬくいやつだったら。このままご飯の炊きたての上に乗せるわ。した方がいい。なあ、牛丼丼にするわ。ご飯粒しか入ってなかったから。さすが。ありがとう。ほんで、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 ほんで何を見せに来たんや今日は。え、何を見せに来たん。え、なんかつけたん、なんかつけたん、ほれほれほれ。まだなんかつけたん、ほれ。あ、これまだこれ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 。こんなトラックサポーターライノ、これ。この鱗の道具箱、これ。もっと来てなのだって。え、こう来てんなんて、お前らに会社の人やん。え、貼ってって。メンバー拡大中。好奇心ないくん。へえ。やっぱあれやな、星マーカー1個で見たらでかいけど、つけたらちょうどええよな、収まりが。ちょ、これ鈴木光景って、お前これで師匠にもうたやつやんけ、お前ミカブー号の。お前やばいやん、これ抜けてんやん、ピン、ピン抜けてるで。あれじゃん、あれ、いや、あけやな、無理やん。アキラそこテンションかかってるやん。あれか、そう、クイクイクイ、そうそうそう、じゃないとそこギュッて力かかっとるやん。あれ、なんか関係ある。え、関係ある。何が関係ある。どういうこと。え、開けてここギュッて押しいや。手袋、手袋。痛いや。痛いな。あ、なんかハンマーで、ハンマーで、そうそうそう、ハンマーでやったんや。うん、いや、うん、まだこんなバッテリーカバー洗いのおっちゃんに負けてもうて、これ、ああ、もう見てくれた、どう気づいてくれた。え、なんか下からバシ弾けんねん。おう、俺液体食は、俺液体食は、こっちヤバいんじゃ、開けやな、大丈夫、こっち曲がるんじゃ、ピン開けた方がよくない、ヒンジが。でもさ、これまた抜けてくるやん、また抜けてくる。どこまで入る。目いっぱい全部入るよ。どこまで入る。うん、全部入る。めっちゃ抜けてるやん、危な。CRC 塗ったらええんちゃう。CRC 塗ったらええんちゃう。ここから先入らへん。嘘やろ、ほんまに。怖いやん。入るとこあるんちゃう。あ、閉じた、このまま入れてみ。当たらん。閉じたまま抜けたんやったら、閉じたまま入るんちゃう。何をしたな、これ。死ぬな。お前それタイヤに巻き込まんでよかったな。タイヤに巻き込まんでよかったな。お前、俺と会うたびにいいことあるな。お前、俺に背いとるとろくなことがないや。後ろ。どないする、どないし入れる、こっから。入らへんの？こっからが入らへん。ほんまにか？やばない。あ、こうやって無理切りでないか。こっから入らへんや。処女？濡れてないんちゃう、濡れてないんちゃう。もうグッと押して入れたい。はい、下手くそか。あ、俺たいや。え？俺たいや。あ、ピンが？うん、怖いや。いや、入るやろ。入らない、やばない。もうちょい、くねくねしたらいいか。あ、それで入るか。あ、これちょっと。段差が。入れて。こっち完全に3つぐらいかかってない、ピンが。だってこんだけあるまだ3つぐらい。お前入れや、入れ、入らへん。こっちグーッて押しやん、ハンマー事故でもそれ手でグーッて押しやん。入らへん、入らへん、ほんまに痛い。逆お前やりや、俺がやったるわ。手袋いらん。これで押すね、この棒で。手やなくいらん、手やないとどないする。手やなかへん、ほん、はい、無理や、ほんまにか。グーッて押したらええんじゃん。無理や、くねくねしてや、その蓋。全然あかん。何これ。叩くにしてもさ、押して入らへんってことは、叩いても入らんことない。でもちょっと動いてる。結構硬いんやな。あ、入るわ、入るわ。ちょっとずついくな、ちょっとずついくな。これさ、ここ叩いてまうやん。だからここに当ても押してさ、こっちから向けとついたったんやちゃう。もう一個ハンマーないん。ここなんか当てるブロックカバーして、こっちは叩きやすいやん、カンカンいけるやん。あー、もうちょい、もうちょい、うん、足して、うん、そうそうそう、お前の身長と一緒や。
え？うわー、何これ、こんなんつけて、こいつほんま。え？何それ、アンドンやないか、お前ナンバーアンドンやないか。え？ゴリラーマンさんナンバーアンドン作りたいってだね。ゴリラーマンさんナンバーアンドン作りたいって。え？これ。いやこれはな、無地やんか。え？平田クワガタ？これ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 。点検しようか、点検。あがんの？すぐパクるで、お前にも、お前すぐパクるでや。これお茶子。あ、道具箱なんかないん？はい、なんかあのジャッキの棒は？いや、あれだと引き出さないじゃん。あ、ドライバー、あ、ドライバーでいいわ。ドライバーでいいわ。え？なんでもいい、なんでもいい。なんなった、なんなったあれやろ、金玉でもええし、金玉でもええし。Wi-Fi、 Wi-Fi ってまう？ Wi-Fi は必需品やろ。お前何覚醒器つけてんねん。おいおい、お前何黙って、お前隠せ、おい、お前その違法無線の上なんやそれ。嘘言うなよ、酒井君と同じやつや、お前洗いでこうたやろ、お前洗いでこうたな、どうせ。みんな黙って、お前なんや、黙って、ほんまに割りごとしいやの、ほんまに割りごとしいやの。わろめ、あ、わろめでええやん、わろめの方がええやん。あ、指でもええし、指でもええし。ええやんか、めちゃめちゃいくやんか。最初からこれでよかった。だから言った、から言ってって。曲がる、うん、やろ。え、また抜けんぞお前これ。え、また抜ける。誰が間抜けや、お前や。ま、まこちゃん、そこなんかつけとき、ここ外れへんように、出てきゃへんように、なんか。それ叩けへんやん。立て、うん、そうじゃなくて、もっと逆、え、あ、絶対違う、絶対違う。どうやって叩くねんお前、絶対違うやん、ちゃうやん、こうやろ、こうこう持って、お前ほんま、ほんまここ叩くだよ、ここ。もう間抜けやろ、頼むで、お前。お、よう免許取れたの。え、お前金払ったら出れる学校入ったやろ、お前どうせ。OK、 ありがとうございます。よし、お前ここなんか打っとけよ、なんかリベットかなんか。まだ抜けんで、ここ打ったらええやん、なんか穴開けてブツッと。あ、うん、ビスでもええし。ビス、ビス割られとるや、鈴鹿のビス割られとる。お、火からしてるのこれ。またまたテープ貼ってる。お前バカか、お前。お、ピックアップの、お前、怒られとんのに、何してんの。はい、点灯。点灯。点灯チェック。やばいやばいやばい。はぁ、こらええわ。これはやばい。やっちゃったな。ほんでお前今日三日部分追いかけてこれ店表出たやろ。え、お前4号でスライドショットやろ、ほんまに。え、はあ、これはにやけるわ。やばいな、やばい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 。これ大道の自販機出た、溜まっていくやつ。エアタンク磨かんなあかんやん、これ。うん、練習洗車して、え、心磨いたって、心。ゴリラーマンさんこれええな言うてたで。ゴリラーマンさん同じのコートやん、これ17。昨日グランしてんやって、昨日誕生日祝いしてくれてんやんか。アルミバリ磨いてるやん。へー、オードウユの社長。
あの蝶々な蝶蝶マーク。社会をぶち壊せ男ならや。記事貼ったかちゃんと。なんでやねん。あかんやん。え、お前こっち持ってするのカバーあるの？なんでこっち持ってするのカバーあるの？一緒。運転席と同じやつ？うん、あ、2個買ったん？ちゃうよ。2個、2個ついてるの？俺の買った方しかなかったね。日本直販。あ、そう。日本直販？うんちゃうわ。うんちゃうね。あそこで貼ろうかな。何？あそこで貼ろうかな。どうに貼ろう？何そこ、そこどうなってるの今？え？そこどうなってるの？浮いてるの？あそこ生地貼ろう。そんなとこ貼る前にバックパネル貼れてアホか。でお前しかもマグナムスキンさんの旗をちゃんと大事にしてしてない。何これ。おもろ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 。ちょちゃんとしてくれるほんま。オッケー、はい、オッケー、グーグー。お前の携帯反応すんぞ。俺のシリちゃんやんから。はー、自慢っぽいの何。やばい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 、これ例のやつやん、例のやつ。例の自慢ポイントこれ光らして。はよはよ、 竹村商会のホタルやろ。え、ホタルならへんやん。ホタルならへんやん。何、上天灯や。おお、消えた。あー、なるほどな。へー、あ、ついて消えて、あー、めっちゃゆっくりやな。へえー、やばやってんな。なんでお前急に青入れ出した。え、ブルーカラー、ブルーカラー日本白かい。え、トルコ連合。いや違う、だって前は俺後ろの青や、指のあの足が。いや、お前前ブルーなかったのに急にお前ブルー増え出したやん。どうした。え、お前黄色やったブラックカラーじゃん。いや、アンテナ入れようなってた。え、お前アース取ってないアンテナ。ほんまに？どれ？お前そんな細いケーブル？メッシュちゃうやん。いや、メッシュ。え？どれ？ステイの何か。あ、そこだけか。アンテナから取ってないの、下から。ここでも十分いけるらしい。うん、あ、ミラーステイが鉄やでな。へえ、あ、なるほどな。線ばっかなっとるやん、このホタルのせいで。お前それ、それパワー与えたらお前あれ飲んで、この配線沿わしとったらこっちに電気が回り込むで。変な聞いてるだけや。よう言う、よう言う、よう言うわほんま。え？だから土足電気やっとったやん。お前も貼っとるから貼るわさ、そら俺があってよ。お金ないからつつましく楽しんでます。あ？お前は中に貼っとるやないか。俺はここやねん。え、ごとくええで。ごとくええな言うてたで。おう。お前中や、お前ビビって中や。これここに貼るやつやね。わしの車マンションで貼るやつやね。おう、外に貼ったって。これゴリラーマンさん欲しいやつ。夜見んの初めてやな。夜ってかこう暗なってから。おい、どれっけ、お前買い取るやねえか、おい、これおい、何さりげに、お前。ああ、ビス、ビスピックアップ。やばあ、かくん、やばえ、カッティング貼るってこと。白のカッティング貼るん、どこで作るん。あそこ、あの、なんだっけ、サイズがどのくらいにしたらいいかわからない。浦和のジェットでカッティングマシンあるからすぐ作ってくれるみたいね。うん、どうせレトロな角ゴシックでやるんやで。分かっとるわ。カブを入れるか入れへんかも。カブ、カッコカブ、前カブ、野菜の、野菜マーク、野菜、野菜、師匠と同じ野菜ちゃうの。これバリ評判ええで。車高とめっちゃ評判いい。タグチルさんの車高とめっちゃかっこいいっすねって言われんで俺。マジで。いや俺めっちゃ言われんで。おう、あれいいっすね言って。節電ってなんやねん。節電ってな、お前これ LED やめえや。これここさえ、ここさえ直したらちゃんとなんのに、これ金ちょうだいちゃう、お前どれだけこう取るがな。
どうせお前コスモスレンズも買うたやろ。マニいつ買うねん、いつ買うねん。後ろもナットキャップついとった。何やドライブシャフト抜いたん。うん、せっかく赤く塗ったのにな。この道具箱のこの縁も赤く塗った方がええんちゃう。これステン、あステンか。せっかくステンやのに洗えよ、洗えよ。ここ汚れやすい。ここここここ縦いる、縦縦。いや結構パシパシくんで。冬タイヤ、冬タイヤ履いたら、え、こっちの方が汚れてんの。前から巻き上げんやろ。ここをもう一枚入れたやつ、縦。え？かな。もったいないん道具箱、これフルウロコ。はあ。これまたゴリラーマンさん欲しなんで。同じやもん。同じ、全く同じやもん。お前と仕様が。うん。同じや。タラムクはフルステンやけどな。うん。まあここは見えへんや、この上が出てないやとな。外折りやで、これはね。フルハーフはかっこいい。フルハーフは中がトレックスとかね。トランテックスだけこれやね、見えへんねん。ここはちょっと変わってるけど、あれ弱いね。うん、視点の楽々は弱い、バネが。めっちゃ弱なったやん。ほらな、ほらな、やろ。マフラー履いた、まあ、前こんなんやったやん。これやっぱ新品みたいになるやろ。ハイトレールの威力はみんなホイールやと思いがちやけど、マフラーやから。ほんまに全然ちゃうからな。結構グリス入れるようになったやん。ああそうなん。なんとかないよ。あ、田口、田口、美味しい田口、あ、うぅー、やばーやばー、やばー。なんぼしたん、人の車だ。なんぼしたん、なんぼしたん。金持ちはちゃうの。あ、パクってるやないかい。ほんまそうな、ほんま。あんまにお前ベッドまでウロコやった？うん。お前や。え、これ前の時もそうやったやん。うん。え、何あのちょうどいいサイズのカバンあるやん。何あれ？ちょうどいいサイズのカバンあるやん。いいサイズじゃん。そんなの前からやん。あ、そう。めっちゃぴったり収まっとるやん。へえ。なんで仰天ニュース見てる。ちゃうやん。あ、そう。あ、ごめんな。ごめんね。ごめんね。はよ、この三角カーテン取れや。なんでこれ、これ平成やから、あかんねん。昔こんなんなかったんか、平成やから。ほんま、ダンプ屋か。豪華ちゃう、豪華ちゃう。ダンプ屋、ダンプ屋。何それ。それ何、めっちゃ豪華やん。どこが豪華、どこが豪華や。シャンデリアつけてくれる。シャンデリアつけてくれる。それ違う、それ違うやん。シャモジついとや。あれ、あ、そうか、前もついとったな。おい、ポピーの赤のこれ何これ。おい、ポピーの赤、これ輸入のやつ。ポピー増えとる。匂い用な、こっち飾り用な。うん、俺も匂い用欲しいな。ちょ、お前もこれつけたら流行るって。お前もこれつけたら流行る。みんなやるからね。何だ、俺はハッシーなの。何、アッシーって。ハッシー、ハッシー、ハッシー。いやいや、もう、もううちのリスナーはもう桜マーカーみたいになってくるやん。そんな光る花瓶やろ。へぇ、俺と同じ付け方してるもん。かな？かな？一緒やで、ピックアップやで。ちょ、んま、ほんまこれやりやがって。俺もやったろ。俺もこれ付けよ。ほんま。かな？だから星を？
と斜めにした方がいいやで。そうなの？うん。ほんまちょっと斜めの方がいいやで。これ3桁ナンバーやったらここも星にするんじゃん。LED じゃ電球。ほんま LED 用やけど、電球でもいけるかなと思って。せやな。まあ LED に変えてもいいけどな。これも電球。これは LED 出てない。パクチェルにパクられました。パクられました。先生田口くんがまパク。頼むでほんまに。しっかりして。え？そら新品に入れてもうたわさ。雪山越えなあかんで。これあれ？低床はなんか乗用車みたいなやつやろ。うん。十輪とかトレーラーとかこうでかいサイズはもう大体これやね。うん。いやあかんで。綺麗に見えてんだけ。うん。全然綺麗じゃない。かな。でっかいでそう見えるんちゃう。低床って結構光らしとかんとちっちゃいでさ、あんまりあれやん。光って見えへんやん。泥だけ？これ変える意味あるか？いや白にしたいねんけどな。白にしてなんかこう赤のバッチとかついてる方がいいねんけど、ちょっとあれやろ。アメリカ臭いやろ。え？ちょっとアメリカ臭くなってまうやん。え？なるほどねって何？何やねそれ。やっぱトレーラーが言うてたよ。みんな言ってくれるわ。全部ってのは味方勝負の。ああ。平場で引っ張ってんの。ああ、そうだよ。なんか結構なんか TikTok 頑張ってるみたいな。なんかゴリゴリ君言ってた。ゴリゴリ君めっちゃ全部のスライドする言ってたわ。お前の身長で見えへんかったら誰も見えへんわい。見えるやんか、ちゃんと。おう。犬いらん。犬いるで。犬これ評判ええで。おう。髪の方のエニオスリングあるやん。パーキングの。これめっちゃ言うてくるね、お姉ちゃん。犬もこのクマちゃんもいいですねって毎回言ってくる。ほんま。降りてみ。苦しみたいだよ。富士見平？イワシの刺身？マジ？こっちからどうやって行く？小田原厚木道路？どう考えても一休か宮古食堂。これどうせそうやって言うと思ったわ。了解。ほなまたよろしく。リスナーに一言。お前のファンもおるんやから。なんやねん。ステッカー、お前のステッカーこれやろ。うん、あのタグチェルに声かけたらこのステッカーもらえるんでな。タグチェルさん見ましたよっていうツイートとかは見んねんけど、声かける人少ないでさ。うん、声かけたらこのステッカーもらえますんで。50枚ぐらいあるな。うん、かな。お前のおかげもう2人おるもんな。
ってないやん、まだ。何が？え、取られちゃう。何？システムやけん。ちゃうちゃう、エア溜めとんやん。エア漏れとんやん。抜ける抜ける。うん、来週直すね。了解。うん、ありがとう。